たち喧嘩しないじゃないですか。いやいや、そんなことないですよ。いや、そこ否定しに行くんだって。毎日怒ってますよ、毎日。何に怒ってるの？分からん。毎日怒ってないじゃん。俺がコーヒー行こったらこねて毎回ついてくるじゃん。行かないよ、コーヒーは行かない。タピオカはまあ行くけど。ほら、優しさしかないじゃん。いや、コーヒーってあんま好きじゃないんだよね。へえー。なんか、なんだろう。いや、普通に美味しいと思うんだけど、うん、毎日飲みたいとは思わないし、カフェに行くときに仕方なく飲むみたいなぐらいかもしれない。私も味の違いが分からないことで有名だから。いやいやいや、でもマックのコーヒーでも美味しいと思うけど。あ、逆にあのクソ88のコーヒー。そう、88飲めたことないです。あれなんであんなに88にできるかなって思うんだよ。本当にそう、いつもあれカップ開けてちょっとなんか半開きの状態で冷ますんで。そう、いや、コーヒーね、いや本当になんか頑張ろうっていう時ぐらいしかな。でそれも気分だけど、完全にコーヒー飲んだら頑張れるっていうなんか気分。確かにね。でも全然そのそこのコーヒーを引っ張りたかったわけではなく、うん、僕たち基本的にそんな怒んないけど、唯一そのお互いこれは許せないって共通した話が一個あったの覚えてます？3、2、1。正解はカレーに手羽先を入れるやつが許せない。まあまあ確かにね、それはそうだ。いやー、入れるやつおるじゃないですか。いる、いるし、よくそういうなんかある手羽カレーみたいなやつ。そうさもね、なんかこう鶏肉の出汁が、ね、カレーに染み渡って美味しいんですよみたいなこと言うじゃないですか。はい、いや、そういうやつに限ってこうなんか、ね、食う側のことを考えていないというか、うん、それしかもそれが、まあ、何だったらギリ OK なんですよ。何カレーで、何で食べるカレーで、まあまあまあ、だったらいいんですけど、大体そういうのって米じゃないですか、うん、それをちょっと許せんなと思って。いや、スプーンで食うのにわざわざ手汚れる手羽先をカレーに入れるなって思っちゃうんですよ、うん、確かにそれは。いや、でも本当にそうで、何なんですかね、ホロホロにすっげえ煮込んであるやつならまあいいかもしれない。なんかね、すぐ食べたらなんかこうスプーンでも崩れるぐらいホロホロだったらいいけどね、うん、なかなかそこまで仕上げてるやつはあんまないから。そう、前そういえばさ、カレーをどうやったらまずくできるかみたいな話を聞いた気がするんだけどさ、なんつってたっけ、うん、言ったっけ。あ、そうだ、あれだ、スパイスから作ればまずくなるって言ってたわ。言ってない。え、そう言ってないって。難しいっていう話をした。ああ、そうね、さすがカレースパイス、ハーブスパイス検定を受けようとしてただけある。スパイスって本当にすごくて、なんかあのカレースパイスって基本3種類あればもうカレーは作れるんだけど、クミンシード、クミンと、はい、ターメリックと、はい、なんだろう、カイエンペッパーとかチリペッパーとかそういう系のやつが入ってて、はいはいはい、クミンがカレーっぽい香りを作って、はいはいはい、ターメリックがカレーっぽい色を作って、はいはいはい、チリペッパーとかが辛さを作るやつ。で、まあ、それからはもう分かるように、あのスパイスって味がないんですよ。なるほどね。刺激か触覚、なんか要はあれね、見た目とか匂いとか刺激だけであって、そう、味のなんか旨味とかを出してるわけじゃないんだ。だから何にでも合うんですよ。へえ。だからポテトサラダにだって使えるし、だからスイーツだってあるんですよ、スパイスの。あ、なんかカレー、なんかあれあるよね、そのカレー味の。カレー味っていうより、なんかそういう、なんだ、コリアンダーを使った、なんとかとか、うん、スパイスを使った、そうそうスイーツとか、そう、それが成り立つのが、スパイス自身に味を規定するものがないからっていう、へぇ、っていうのを聞いて、あ、スパイス奥深かと思って、感想、汗、あ、スパイス奥深か。だから、なんか、その、いろいろ入れるんですよ。その、例えば、玉ねぎとか、めちゃめちゃ長い時間かけてゆっくり飴色に炒めるみたいな、ね、1時間ぐらいかけたりするけど、はいはいはい、そういうのもそこで甘みを凝縮させるからだったりとかだし、うんうんうん、まあ、よくなんかマンゴーチャツネみたいなの入れたりとか、はいはいはい、なんかブイヨンみたいなの入れたりとか。マンゴーチャツネって何？なんかマンゴーのペーストみたいな。あ、へえ、うん、チャツネって言うんだ。そう、多分マンゴーチャツネについて人と話したことがないから合ってるか分かんないけど。マンゴーチャツネでだいぶ生きったら甘いしてるな。まあ、なんか隠し味的なものが必要だったり、それが結構効いてくるのはなんかそういう。ああ、なるほど。ヨーグルトじゃ入れるのでコクを出すとか。そう味噌入れたりとか。はいはいはい。だから逆にその3つだけ入れても
すごいなんか簡素な味にやっぱなっちゃって、店で出してるようななんか奥なんだろう奥行きがある。いやだから味を語る上での言葉が少なすぎて浅いんだよな。でもなんかそういうコクだったりとか味わい深さみたいなものはなかなかやっぱ家じゃ作れなくて、そう簡単には最近はもうちょっと挫折してるって感じですね。もうやっぱコクマロの方が美味しいもん。コクマロはいやすげえ本当。いやあのレトルトカレーにさそんな違いあんの？そのルーカレールーか。あーまあそこそこあるけどね。辛いかなんかそうじゃないかぐらいしか分かんなかった。まあでも意外と、うん、まあ似てるっちゃ似てるけど、でも本当にありとあらゆる研究された旨味成分みたいなものが入ってて、すごいよな。確かに日本のカレーマジでマスクできないって言うよね。うん、何入れても合っちゃうでしょ。なんでしかもあと世の中の母ちゃんたちはなんか2種類のカレーをブレンドすることによってさもオリジナル感を出した顔するんだろうね。まあまあでも飽きちゃうからさ。そこは島文ちゃん何カレーだった？なんだっけかな、コクマロは多かったけど、ジャワカレーとか。ジャワカレー、ジャワカレーはなんかちょっと辛めで、はいはい、あちょっと大人のカレーって感じするよね。うん、そう。あと何だっけかな、名前忘れちゃった。ゴールドじゃなくてなんかちょっとシルバニア、いや違う、なんかリッチなカレーがあったんですよね。うんうん、まあそれになんか多分いろいろと隠し味みたいなの入れて作ってたと思うけど。隠し味って全然わかんないような。ああ。まあ隠されてるからそんなもんか。うん。それはそうだね。うん。わかんないよ。っていう。まあカレー作るに関してはちょっとまあ結構時間もかかるし、一人だとすげえ大変できるから。ああ、そう、ね。しばらくはそれを食べて生きていくことになるから、ね、そう簡単に PDCA を回せないし。いやなんか手遊びがすごいんですよね。なんかさっきこれ何してんのさっきから。いやなんかウェットティッシュいじってるんだけど。っていうね、はい、なんかあれなの、そのスパイスとかをさ入れるときってやっぱあんなに千と千尋に出てくるさくもじいみたいなあれでずっとやってんの？くもじいみたいなあれって何？あとなんかゴリゴリやつってやってんじゃん、滑車みたいなやつで。えどういうこと？なんかね、あこういうこのあれね、あそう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 、あのなんかゴリゴリゴリスルスルというか、あそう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 、はいはいはい、いや知らない。そうやってんのかな。スパイスができるまでは確かに知らないよ。えあれあ何ああいうのみんなやんないの？やんないでしょ。いやもうやる人もいるとは思うけど、絶対カレー好きなやつああいうちょっとなんかいやこのすり加減が大切なんですよとか言ってると思ってたんだけど、いやまあ確かに次のフェーズに行くとしたらそっちに行くんだと思うけど、あの次元が超えたらね、うん、まだちょっと買ってきたスパイスを混ぜるとか、毎回作るために新しいスパイス買ってたけど、なんか今日は新しいやつ1個加えてみよう。へえ、やっぱ美味しいところとか、あの荻窪にトマトっていうもう日本で一番食べる子の点数も高い欧風カレーのお店みたいなのがあって、すごい行列ができるんだけど、そことかもやっぱ30種類ぐらいやっぱスパイス入れてるっていうし。そうなんだ、うん、カレーって継ぎ足さないのかな？継ぎ足さないでしょ、だって全然衛生的じゃないよ。2日目のカレーとかやっぱやっちゃいけないからね本来。あそうなんだ、うん、なんか美味しいとは通説になってるのに、うん、まあなんかなんだろうね、なんで美味しくなるのかよくわかんないな、ドロッとするからなのかな、水分が減って、まあ、まあ味が染みるとかなのかな、そういうのはあるだろうけど、いやまあ、冷蔵庫に入れたら少しはマシかもしれないけど、常温で放置は絶対ダメ、うん、あそうなんだ。温かいものってやっぱ一番あったかくて水分が多いものって一番菌が繁殖するでしょ。まあ確かにね、うん、でもそこはスパイスの力でなんとかなる。万能すぎ。あそうか、だからあれなんだ、そのカレーの会社は別に一晩寝かせると美味しいみたいなこと言わないんだね、うん、まあ煮込み続けてるならいいかもしれない。なんか100時間カレーみたいなお店あったりするけど、100時間カレーすごい、なんか YouTube の動画タイトルみたいな。100時間カレーなんかなんだっけかな、どっかの神田カレー祭りだっけかなとかでも賞取ってたりとか、それがなんかわかんない、モンドセレクションみたいなものかもしれないけど、まあ有名っちゃ有名。それはすごいね。なんかそれもやっぱ神保町とかはね、もう聖地ですよね。あまあカレーの街というか、なんかカレーいっぱい多いイメージはね、うん、あるけど、神保町下北沢高円寺みたいな、
イメージかよくカレーは、うん、なんでそこでカレーが発達するの。あでもこれはなんか一個あるのは神保町についてだけど、はい、カレーってスプーンで食べるじゃん、うん、でこれ誰かにも言ったな、そのスプーンで食べられるから、まあ、本が読めるわけですよ。あ、はいはいはい、でその、まあ、あの辺お茶の水とか、まあ、そもそも東大が近くにあって、うん、昔の文豪たちが、まあ、本を読みながら片手で食べられるものとしてカレーが流行っていったっていう。へー、だから古本の街とカレーの街みたいな感じになっていると。る、ね、まあ、しかも早いからすぐ出るってことか。それはわからないけどそうなんだ。まあなんか、ああでもそれはなるほどって思ったし、なんか味わい深い話だいやだから感想が浅い、味わい深い味わい深くない。いや下北沢とかでなんでカレーが流行ってんのか全然知らないけどね。何なんだろうね。まあでもそういうちょっと凝り性が集まる街なんじゃない。そうなのかな。そう、まあなんかあのカレーってサブカル感あるじゃん。まあね。そう、だからサブカル好きが集まっていってスープカレー屋が増えて、でなんか最近街ぐるみでもうカレーフェスとか、カレーの街だみたいなちょっとブランディングを始めたけど。餃子はもうやってない。餃子？餃子代々木だっけ？知らない。餃子フェスみたいなやつ。それはなんかあれなんじゃない？公園とかでやってるやつでしょ？ああ、多分そう。町ぐるみフェスみたいな。うん。町単位でやってんだ。うん。でもやっぱ高円寺とかね、中央線沿いはいいですよ。なんかあんまり行ったことないんだけど、すごい名店みたいなのがいっぱいあるイメージ。うん、吉田カレーっていうなんか、はいはい、あの有名なカレー屋があるんだけど、そこ行こうと思って全然行けなくて、結構癖がすごいらしいんだけど、常になんか空いてる時はシャッターが半分閉まってて、うん、本当に空いてるか分かんないけどそれ勇気を振り絞って行くとなんかめっちゃ癖のある店主がいて、だけどもうありえないぐらい美味しいみたいな。へえ、吉田カレーっていうお店があるんだ。ちょっと行ってみようよ。いやーマジで行きたい。でも勇気ないんだよいつも一緒にカレー食べてる友達とかもやっぱ基本ちょっとなんかあのなんて言うんだろう、なんて言うんだろう、勇敢なメンバーじゃないみたいな、なんか怖いところに飛び込むメンバーじゃない。でもなんかこの、あーうまそう、このねやっぱ生卵ってすごい、ネギかかってるし、絶対美味しい。やばいこれ、なんか本当にやる気が出ないので他に行ってくださいって看板出てる。攻めてんな、すごい尖ってる。もうちょっとなんかあれだったな、ちゃんとちょっと待って、普通にやなんか京都に行った時とかも普通にカレー屋いっぱいあったからもっとなんか行っとけばよかったなっていう後悔があって、唯一行ったカレー屋は出てこない。すいません。いやでも確かにうまそう。あそうだ、ソングバードコーヒーっていうカレー屋さんだ。ここ行っちゃった。あ、松屋のカレー美味しいですよ。あ、松屋のカレーはうまいわ。松屋はカレー屋本当に松屋のあのチキンカレーが出てくるときはね、え、ゴロゴロチキンカレーのこと言ってる。そう、いや普通のカレーだから美味しいのはいつものカレー。え、ゴロゴロチキンカレーの方がうまいでしょ。食べたことない。出た出た出た。いつものカレーが美味しすぎて。カレー牛ですよ。え、それゴロゴロチキンカレー。違う、ソングバードコーヒーの代わりだなんか洒落てんじゃん。そう、洒落た人生送ってきたんだよ。ゆで卵の